ということでできました。こいつチェブラーシカババミ、名前はババミ。現在クレーンゲームにコアラの限定グッズ登場中。詳しくは概要欄を見てくれ。大人も子供もお姉さんもごきげんよう。ゴールだ。はい、ということで怪物島での1日がスタートいたしましたということですね。やってまいりました、怪物島第2弾。ちょっと見てみようか。なんかコアラもやってんな。お腹がつきました。あ、飯あげてんやん。そういえばちょっとあげてみるか。いらっしゃいませ。お好み焼き、お刺身、カルボナーラ、シューマイ、チョコレートパフェ。あ、結構美味しそうなもんいっぱい売ってんじゃん。お刺身ちょっと詳しいな。美味しいからね。じゃあちょっと刺身食ってみ、これ。うまいから。あ、最近刺身ちょっと食いたいからな。食ってみろよ。ほら、お音もなんか違うか。ちょっとなんか新鮮だな。あ、レベルアップした。あげられるもんは一緒だな。やっぱ歌だよな、優先すべきは。あ、この6種類だけなんだ。どうしようかな。ムード歌謡ムード歌謡って何やこれ。これにしてみるか。この島まだね、圧倒的にやることがないんですよ。だからキャラをどんどん作っていかないといけないから、まあ、じゃあそろそろ作るか。やっぱ現状今男2人しかいないから、女子を作っていきたいなと思うんですよ。で、まあエソちゃんも作りたいんだけど、エソちゃん最初の運作っちゃうとちょっとファン同士とさ、いい仲になっちゃうかもしんないじゃん。だちょっとそのリスクヘッジをして別のなんか女の子作ってみようかな、オリジナルで。当たり枠と外れ枠作ろう、ここはギャンブル的に。じゃあまず1人目ね、コアラちゃん怪物島バージョン。だこれはもう美人枠当たり。これ結構可愛い感じでしょ。今回はちょっとショートヘアにしてみたから、黒髪ショートヘアにしてみた。なごみ系まったり型、ああいいじゃないですか。あ、いい感じいい感じ、うん、この島にねやっぱ癒しが欲しいから。だコアラちゃんまず当たり枠な。じゃあコアラちゃん見てみるか。コアラちゃん結構頭すごかったな、斜めになってたな、頭蓋骨。コアラです。ああ、いいじゃんいいじゃん、可愛い感じだね。じゃあもうちょっと、もう1人ハズレ枠を作りますか。ハズレ枠の方をね。ということでできました。こいつチェブラーシカババミ、名前はババミ。トランプの、いや、ババを引いたみたいな、要はもうそんなもんだよ。ババミは、ババミは1950年生まれだから結構いい年よ。もう適当に決めたけど、現実世界から考えたらもう71歳じゃん。御年71だよ。性格よく見たノリ系メラメラ型、ちょっとやべえやつじゃねえかよ。ちょっとやばいな、アクティブなおばあちゃんはやばいぞ。あ、待って、ババミが生まれたことによってババミがなんか新しいショッピングセンター建てた。あ、コアラちゃんだ。あ、よかった、ババミじゃなくて。うん、あ、服屋さん。ババミそういうなんか経営のなんか知識持ったんだろうな。あ、そうなんだ。あ、いいじゃん。あ、服買いたいなぁ。あ、ファン同士ね。まあ、それしかねえかな。これ一心不乱に皮膚かきむしってたよ。誰もお前とワイワイ騒ぎたくねえだろうけどな。狂気の悲鳴でしょ。見てみるか。あー、コアラちゃんと。あー、まあいいだろう。女同士な。仲良くやれよ。どんな感じで話せばいいでしょうか。ああ、どうだろうな。もう顔面のせいでどんな感じもクソもねえと思うけど、まあ相手を褒めてればいいんじゃない。うん、ではお話ができるのを頼んできてください。あ、俺が行くの。じゃあコアラちゃん、ババミが、うん、あ、適当にあしらっといて。これ顔面がいつもマジなんだもんな。あー、コアラちゃん両親だな、マジでクソ可愛いな。うん、どうだろうね。あー、よかったよかった。怖え、動きが怖い。結構俊敏じゃん。お礼にこれもあげます。あ、なんだろう俺。あー、もうなんでこいつらお風呂見たくねえよ、ババミのお風呂は。え、あ、待って、でもインテリ、なんでババミ発信じゃん全部。あ、またコアラちゃんだ。はい、あ、インテリアさんね。あ、よかったよかった。ババミすげえ知識持ってんな。まあ部屋もねちょっと高いからいつか欲しいけど、ちょっと服見てみようか。何があるんだろうね。ああ、これはきついな。でこれ、うん、まあまあまあ貴族の服ね、かっこいいなこれ。5万6000か、買えねえな。あ、侍の袴、結構高いな全部な。安いやつないかな、タキシード。ジャージは安いけどな、1980か。あ、でも季節の品があるから、あ、
これじゃ季節を感じてもいいかもね。結構この辺ね、2万あるからいろいろ買えるっちゃ買えるんだよ。じゃあ俺はちょっと男物の浴衣にしようかな、季節でね。でちょっとこの女物の浴衣をさ買って、あーこれちょっとコアラちゃんとさお揃いにすんのもいいかもな。まあファン同士はこの辺でいいだろ、リゾートの水着でいいよ。あれこれをコアラちゃんに着せるっていう手もあるな。これ買うか。おいちょっと来い、服買ったから。お前コアラちゃんじゃねえ、なんでババミ選んだんだよ、ふざけんなよ。いいよババミと、なれよ友達に。あーどうだろうな、まあ、手短に話しとけ。わかりました。ああではお話ができるよう頼んできてください。まあそれは怖いだろうな、ババミ。わかりました、ちょっとお話ししてきます。お前低いな、お前ババミ家に入れんのか、やだな。来たよ、しょうなん、よく見たら好きな色一緒じゃねえか、ババミと共通点あったな。うわマジか、地獄のスタートじゃん。お礼にこれもあげます。あなんだろう俺、あ使い捨てカメラね。怖えな、これでババに撮れっていうの。じゃあコアラちょっとこれ着てみ、浴衣ね。あーこれいいんじゃない。おーいいじゃん、いいよいいよ、似合ってる似合ってる。えで待てよ、俺今さ浴衣をペアルックにするためにもう一着買って、あとコアラちゃん着せたいって水着があったんだよね。どっちかババメに着せなきゃいけないでしょ。浴衣ババメに着せたらババメとペアルックでしょ。で水着ババメに着せたらそれはそれできついだろ。あれ地獄じゃねえ、どっちの選択も。どっち着せようかな。じゃあまずコアラちゃんちょっともやってるか見ようか。ババミとは普通に仲がいい友達と思っているのですが、私とババミのこともどう思いますか。合わねえと思うけど。いきなりやめとけよ。そうなんですか、ちょっと残念です。嘘、ババミってそんなに何、話術もうまいの。人の心操るタイプ。じゃあコアラちゃんに浴衣をあげるか、コアラちゃんに水着をあげるか悩むなぁ。やっぱ、ベアルック取ろう。あベアルックの方がいいわ。どうだろうな。ああ、いいじゃん。あ、かわいいかわいい。あ、似合ってる似合ってる。すごく気に入ったって、よかったよかった。さて、こうなると、ファン同士とババミの水着姿になってしまうわけですが。まずはファン同士にするか。ファン同士に着せるか。どうしたファン同士。うわちょっと待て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 。私とコアラちゃんとは違いそうですか。まあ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 、普通じゃない。あ、そうですか。わかりました。これやばいぞ。やばい図が展開されてるぞ、これ。この流れでいくと、俺とババミ、ファン同士とコアラちゃんっていう、一番生まれちゃいけねえペアが生まれてしまうかもしんねえな。じゃあ、ファン同士これ着てみ。いやだな、見たくねえな、これもこれで。うわ、ひでえ。色白。問題こっちだよ。じゃあ、ババミ、これ着てくれよ。ちょ、マジで。うわしかも気に入ってる。人造兵器じゃん。うわ、怖え。動き早。動き早。今日も動画を見てくれて、マジでありがとう。みんなのおかげでね、幸せな一日を過ごせました。今後もね、面白い動画バンバン作っていくんで、ぜひともね、チャンネル登録、高評価、そしてね、過去の動画も見てください。ということで、コアラでした。またね。